小三味三義、貝の神、毛利秀元恋を紹介するよ。西国の覇者、毛利元就の四男、小井田元清の次男、兄の宮鶴丸が養成し、元清の嫡男となる。毛利秀就の誕生まで、輝元の養子となった、毛利軍の大将として、関ヶ原の南宮山に布陣。吉川広家や、福原広都氏が徳川家康へ内応し、毛利秀元の本軍は動かず西軍は敗北。戦後、毛利輝元は建功、秀元の17万石は没収。後に輝元から、長府に6万石を内軍分地されて、初代長府藩主となる。正室が死去し、慶長18年、慶室に家康の養女をめとる、毛利秀就を福原広都氏と共に貢献し、大阪の陣に参戦、徳川幕府の信頼を得る。毛利宗家の、秀就の官位は受信の下侍従、毛利秀元は小三味三義、官位は秀元が上だったが、師範の秀元は遠慮した。